智子。よくもまあ、ずうずうしく顔を出せたもんね。高校を卒業してから25年後の同窓会。かつての親友であった遥があざけるような表情を私に見せる。私たちの友情は永遠に続くと信じて疑わなかったあの頃。互いの夢を語り、目標に向かって走っていた。それが私の一言により友情にひびが入り壊れてしまったのだった。高校1年生の入学式初日、私、朝比奈智子と彼女、井口遥は50音順で席に着いた際に前後の並びだったことから喋るようになり友達になった。私たちは急接近し、1ヶ月後にはまるで昔から友達だったかのように親しくなっていた。それは夏休みが始まる直前のこと。期末テストが終わり、すべてのテストが返却されると、担任の先生から1枚の紙がクラスメイト全員に配られた。君たちは1年生で受験はまだまだ先のことだと思っているかもしれないが、今から準備をするかしないかでこれからの未来がかかっている。よく考えて進路を決めてほしい。教室に緊張が走る。私たちが通っているのは県内屈指の進学校で、一流大学の合格率が高い。高校入学後、初めての夏休みを間近に控えていても浮かれてる場合じゃないのだ。ねえ、智子はもう進路希望表を出した？遥に聞かれ、私は逆に彼女に尋ねる。遥は？私は国立大の医学部希望。遥の答えに、嘘！大声で叫んでしまい、クラスの視線が私に集中する。気まずくなって体を縮め、今度は小さい声で遥に返す。私もだよ。すると今度は遥が、マジで？大声で叫び、迷惑そうな顔が一斉に遥に向けられた。二人で肩をすくめて苦笑い。こんなところも気が合うってとこか。うちのお母さんが看護師で大変そうなのはそばで見てて分かってるんだけど、同時にこんな風に自分が誇れる仕事に就きたいって思うようになったんだよね。遥の言葉にうなずく。私はお医者さんを目指してるの。お父さんが癌になって長期入院してたことがあったんだけど、闘病の末に克服したの。その時のお医者さんの姿を見て、私も人の命を救えるようになりたいって。二人して顔を見合わせる。私たち、同じ病院で看護師と医師として働けたらいいね。私も同じこと言おうとしてた。どちらからともなく手をつなぐ。一緒に同じ国立大目指して夢を叶えようよ。うん。あれから25年が経ち、遥は蔑んだ目で私を見下ろしている。私は国立大の医学部に入学して、看護学専攻して看護師の資格取って、卒業してからはバリバリ看護師として働いてるわ。さすが遥だ。患者にも医師にも頼られる看護師として、キビキビと働いている姿が目に浮かぶ。夢を叶えてすごいわね。私の言葉を遥が強い調子で遮る。医学部受験辞退して夢を諦めたあなたのその後に興味なんかない。不愉快だから帰ってよ。同じ国立大の医学部を受験しようと約束し合った。なのに、あの日。ごめん、遥。私、国立大の医学部は受けられない。大学に行かない。お医者さんになる夢、諦める。私はその約束を、友情を裏切ったのだ。言い訳なんて今更できない。うん、ごめんね。遥が元気そうでよかった。力なく微笑み、私は会場を後にした。この日、私は6時20分発という早朝の博多行きフライトに乗るため、羽田空港にいた。国内線の出発入り口から手荷物検査を経てゲートへたどり着く。
座る場所を探して視線をさまよわせ、そこに遥がいるのに気づいた。膝の上にノートパソコンを置き、右側のテーブルにはたくさんの資料が重ねられている。私が声をかけたところで嫌な顔をされ、毒づかれるのは間違いない。触らぬ神にたたりなし。私は彼女の視界に入らない後ろ側の席に座り、搭乗時間を待つことにした。搭乗の案内が始まる。遥が列に並ぶのを待ってから席を立った。これで飛行機の中で顔を合わせることはないだろう。そう思っていたのに。智子？こんなとこでまた顔を合わせるなんて最悪。なんと、私は遥と偶然にも隣同士の席になってしまっていた。すみません。すぐさま遥が客室乗務員に呼びかける。席を移動したいんですけど、お願いできますか？客室乗務員が申し訳なさそうに答える。恐れ入りますが、本日は満席便となっておりまして、申し訳ございません。遥は不満げな顔を見せながらも、わかりました。席に座り直した。あなたはいないものと思ってるから、絶対に話しかけないでね。今の遥には何を言っても聞く耳を持たないだろう。遥にはもう一度再会する機会があるから、そこでなら面と向かって話すことができるかもしれない。予定時刻通りに飛行機が離陸する。飛行機が安定態勢に入り、シートベルト着用ボタンが消えると、遥は早速ノートパソコンを取り出した。私もノートパソコンを取り出し、資料をチェックする。もちろん二人の間に会話なんてない。このまま重苦しい時間を過ごさないといけないのかな。そう考えていると、突然、機内の空気が一変した。後ろの席がざわざわし始め、客室乗務員たちがバタバタと慌ただしく移動する。何があったんだろうと、後部座席へ視線を向けると、顔面蒼白の客室乗務員が乗客に呼びかけながら歩いてきた。お医者様はいませんか？お客様の中にお医者様はいらっしゃいませんか？遥がパソコンから顔を上げた。何？誰か倒れたの？歩いてくる客室乗務員に不安げな眼差しを向ける。仕事柄気になるのだろう。客室乗務員が近づくと、私はパッと立ち上がった。すぐに行きます。え？唖然と私を見つめる遥の腕を取った。お願い、遥も来て。客室乗務員の案内で後ろへ向かうと、最後部座席に座る女性が横たわり苦しんでいる。彼女のお腹は大きく、今にも赤ちゃんが生まれそうな状態だった。お医者様がいらっしゃいました。その言葉を聞き、妊婦の苦しそうに歪んだ顔に一瞬だけ安堵の表情が浮かぶ。先生、どうかお願いします。油汗をにじませながら訴える彼女に力強くうなずく。アナと JAL では妊娠36週以降の妊婦は搭乗の際に診断書の提出が義務付けられており、出産予定日から1週間以内の場合は医師の同伴が条件となる。彼女の場合は妊娠35週で予定日まで日があるため、その必要はなかった。小さな男の子を連れて里帰り出産のため飛行機に乗っていたという。実は彼女、飛行機に乗る前にすでにじんじんとした痛みを感じていたという。だが、まだ出産予定日までには時間があることから、前駆陣痛だろうと思っていた。前駆陣痛とは、本格的な陣痛の前段階に起こる不規則なお腹の張りと痛みのことだ。ところが、飛行機が安定態勢に入ったところで破水。陣痛が強まったため、慌てて客室乗務員を呼び出したという。経産婦であることから、すぐに赤ちゃんが生まれてしまうかもしれない。他の乗客に彼女を見られないよう、客室乗務員に目隠しを作ってもらい、出産に必要な道具を揃えてもらう間、遥と共に手を洗いに行く。私、出産の介助なんてできないわよ。出産の現場に立ち会ったのなんて、
何十年も前だし、経験もないし。弱音を吐くはるかに言い返す。私だって産科の医師じゃないし、出産の経験もないわよ。でもここにいるのは、あの親子を救えるのは、私たちしかいないの。やるしかないでしょ。はるかが私の顔をじっと見つめ、覚悟を決めた表情で見つめ返す。そうね。やるしかないわね。急いで妊婦の元に戻ると、息もうとしているので慌てて落ち着かせ、はるかが彼女の手を握る。子宮口を確認すると全開に近い。着陸まであと何分ですか？客室乗務員に尋ねると、あと30分だと言われた。飛行機で産ませるしかない。大丈夫。あなたの赤ちゃんは絶対に無事に生まれてくるから。落ち着いて呼吸して。はるかが妊婦を励ます横で、彼女の息子が心配そうに見守る。ママ、頑張って。20分後、赤ちゃんの頭が見えてきた。お湯の用意をお願いします。赤ちゃんが生まれるのは間近だ。飛行機は着陸態勢に入らず、上空を回っている。飛行機が大きく揺れ、客室乗務員が持っていたお湯の入った容器が大きく波立ち、床にこぼれる。すみません。引き返そうとする彼女をいいからと制し、奪うようにはるかが容器を受け取った。もう一刻を争う事態だ。赤ちゃん、もうすぐ出てきますよ。お母さん、頑張って。ママ、頑張れ。妊婦が最後の力を振り絞り、力強く息んだその瞬間、機内に産声が響いた。おめでとうございます。元気な女の子ですよ。私の声が涙で詰まる。ありがとうございます。妊婦が涙目で私を見上げる。はるかも私を涙目で見つめ、何度も何度もうなずいた。場内アナウンスが流れ、この機内で新しい命が生まれたことが伝えられる。一泊置き、機内からどっと歓声が響き渡った。なんとも清々しい気持ちだ。飛行機は予定より30分ほど遅れて博多空港に到着となったが、苦情の声は聞こえなかった。妊婦と男の子は待機していた救急車に搬送されることに。私は出産を担当した医師として付き合うことになった。智子、私、あなたにひどいことを言ってしまって、本当にごめんなさい。救急車に乗り込もうとする私に声をかけたはるかに、笑顔を向ける。いいのよ。また後でゆっくり話しましょう。また後で、は、その日のうちに訪れた。私が遅れて会場に到着すると、ちょうどはるかの出番だった。今日開催された学会のテーマは臨床医療。はるかは一般講演にて、臨床現場で働く看護師として出演する。それは以前からプログラムを見て知っていた。だが予定外だったのは、講演者として参加する予定だった恩師の教授が、父親の急性によって出られなくなり、急遽私が講演することになったことだ。その夜、ホテルの宴会場にて懇親会が行われた。智子！後ろからポンと肩を叩かれて振り返ると、はるかだった。ああ、はるか、お疲れ様。笑顔を向けると、はるかは私とは逆に泣きそうな表情を浮かべる。どうして医者になったって言わなかったのよ。私はずっと、智子は医者になるのは諦めたんだって思ってた。うん、諦めようと思ってたよ。大学受験を間近に控えた冬、父が命を絶ってしまった。原因は、克服したと思っていた癌の再発。父は弱い人だった。あんな苦しい闘病生活はもうできないと諦めてしまったのだ。少しでもいいから長く生きてほしいと願う母や私の思いなんか無視して。それじゃ、命を救おうと必死になって働く医者や看護師って何なんだろう。自分が何を目指したいのかもわからなくなってしまった。こんなこと
看護師を目指して頑張っているはるかには言えなかった。父親の葬儀が終わって10日後。なんで受験の大切な時期に10日も休んだのよ。心配そうにしながら怒ってきたはるかに私は告げた。ごめんはるか。私、国立大の医学部は受けられない。大学に行かない。お医者さんになる夢、諦める。なんで突然そんなこと言うの？二人で夢を追いかけようって、同じ病院で働こうって約束したじゃん。どんなに問い詰められても、私ははるかに理由を話さなかった。そんな態度にはるかは激怒し、もう智子なんて親友でも友達でもないから。私たちの友情は壊れ、そのまま卒業したのだった。25年が経ち、私はようやく医大を目指せなかった理由をはるかに話すことができた。言ってくれればよかったのに。そう言いながらも、なぜ私が話せなかったのかも、はるかは理解してくれたようだった。それで、医大にはいつ行ったの？高校卒業してからは就職して働いてたの。好きでもないし、やりがいも感じないけど、こんなもんだって思ってた。それが、おばあちゃんのお友達のお見舞いの付き添いを頼まれて、病院を訪ねた時に気持ちが変わったの。一呼吸置き、はるかを見つめる。はるかを見かけたから。突然自分の名前が出てきて、はるかの眉が上がる。はるかが患者さんの車椅子を押して廊下を歩いてた。私は顔を合わせたくなくて、とっさに隠れてはるかをそっと見てたんだけど、はるか、患者さんに優しく話しかけてて、すごくいい顔してた。看護師として働くことを誇りに思ってることが伝わってきた。あの時の気持ちは一生忘れないだろう。はるかのことが誇らしくて、嬉しくて、そして自分のことが情けなくて、恥ずかしかった。私は何をしてるんだろう。はるかに今の自分を誇れない。きっともうはるかに会うことはないだろうけど、会えたら今度は自分が好きな自分で会えるようになりたい。そう思った。それから必死でお金を貯めて医大を受験したの。もちろん私立なんて無理だから、国立一本で奨学金も取って、高校生の時より必死に勉強したわ。医大では私は誰より勉強熱心な学生だった。社会人を経てから医者になろうと努力するそんな私の姿に教授が感銘を受け、時間を割いて講義をしてくれた。医者になってからも勉強や研究を続けるモチベーションを保てているのは、一旦医者になるのを諦めた期間があったからこそだと今なら言える。こんな私が恩師である教授の講義を代理で頼まれるまでになるなんて、誰が思っただろう。自分自身信じられない。はるかが私に歩み寄る。私、あの時、智子がどんな状況に置かれているのかなんて知らずに、一方的に突き放してごめん。私こそ、ちゃんとはるかに話していれば、友情が途切れることはなかったのに。私たちは自然と手を取り合っていた。目を合わせた私たちは、もう言葉を交わさなくても、再び親友となっていた。それから10年。何の因果か、私たちは同じ病院で働いている。35年の時を経て、ようやく夢が叶ったのだ。朝比奈先生、午後の回診お願いしますね。わかってますよ、看護師長。互いに廊下を早歩きしながら声をかける。病院では常に時間がないから、どうしても早歩きになってしまう。今日お昼、どう？私の問いかけに、はるかが答える。智子の呼び出しがかからなければ。はるかに言われて、にっこり微笑んだ。それじゃあ、また後でね。私たちの友情は永遠だ。